ご講談願います。それでは演技を開始します。横一列になったドリル隊は重操作を交えた動作によりウェーブ、波を作ります。ただいま演技で使用している銃は64式小銃であり、重さはなんと約 4.3kg です。横一列の
隊形が完成しました。ここからはパーカッションのリズムとドリル隊の息の合った演技にご注目ください。
ご講談になります。以上をもちまして第78航空学生によるファーストエイドメットの提示を終了します。時間になりますので、ご退場願います。スクランブル発進について説明します。スクランブル発進、正式には対領空侵犯措置のための緊急発進は、日本周辺を飛行する航空自衛隊のレーダーサイト、または E2C などの早期警戒機などが発見すべき領空侵犯の恐れがある場合、ドリル隊は重操作を交えた操作によりウェーブ、波を作ります。ただいま演技で使用している銃は64式小銃であり、重さはなんと約 4.3kg です。